今日はフィッシングエイト、3000円分の福袋購入してきました。ゲイリー山本オンリーのワーム福袋となっております。中身の方早速見ていきたいと思います。一つ目、ハートテールですね。カラーは黒っぽい緑。一つ目、これです。二つ目、あんまり見たことのないワームですね。フィッシュアローさんとのコラボルアーかな。 FA ホッグと書いてます。 3.5 インチ。次、はい、キャンドルテールですね。3.5 インチ。これもなんかフィッシュアローさんとのコラボですね。色は微妙と。はい、次が来ました。山線香4インチ。カラーはグリーンパンプキンと、赤系ですかね。持ってない色なんで、なかなかいいかなと思います。こんな感じですね。4インチ。はい、ありがとうございます。あと2個入ってます。はい、これです。ウェーブモーション持ってないけど、なんか良さげな、こんな感じのカットテールみたいな感じですかね。まあ色もまあまあなんか使えそうないい感じの色してます。はい、自分ではなかなか買わなさそうなんで嬉しいです。次が最後です。はい、来ました。4インチカットテール。もう一番メジャーな4インチカットテール。しかもカラーも紫。いいですね。自分では絶対に買わない色。これはなかなか使える色かなと。まあ、3000円で、まあ、こんな感じですね。1、2、3、4、5、6個。3000円で6個。まあ、ハートテールがね、まあメインで入ってるんで、嬉しいですね。悪くない内容やと思います。ご興味のある方は、買ってみてもいいんじゃないかと思います。以上です。